どうもこんにちは、保護人間のバリーと保護猫のミノトちゃんです。はい、ということで今回はね、保護猫会ということになっております。ミノティングが可愛いんですよ、本当にさ。でミノトはね、本当にいつも言ってるけど甘えん坊ちゃんなのよね。こんな感じでこんなことしてもね、本当可愛いので、寝てる時、寝ようとしてる時にね、耳元に来てね、にゃーって泣いてね、こうやってこうやってね、こうやってね、撫でさせるんですよ。こうやってこうやってこうやって、で僕がね、ちゃんと真面目にやんないと怒るので、僕引っかかれてさ、昨日この辺りに今傷あるからね。ミノティング、まったく本当にお前さんは甘えん坊だな。え、ミノティングちゃん、今ねこうやってね、たまにこっちの犬部屋に連れてきてね、やってるんですよ。なんだ、自分の慣れ親しんだ空間だけじゃなくて、いろんな空間に慣れてもらおうということでね、今ねたまにこうやってね、こっちに連れてきてね、ムーランの音とかも聞かせてね、やってるんですよムーランはもう今日すごく不機嫌なので、とてもじゃないけど一緒にはできませんけれどもね、そんな感じでやってます。でやっぱ猫ちゃんはとの生活はね、やっぱ犬とは全然違いますね。うん、まあすごい甘えた甘えたいっつって来るけど、もうひとしきりね慣れたらどっか行っちゃうっていうのが猫なんだけど、この子はね違うよ。もうずーっとね寝てる時隣にいるよ多分。僕寝ちゃった後とかどうしてるのか知らないけど、基本はねもうずーっと隣だって、朝起きても耳元にいるんだもん。で夜中もたまにさ、でかい声で起こされたりするしさ、基本ずーっといるよこの子ね。ほんと甘えん坊だよね。ミノト、ミノトちょっと見せて顔。ミノティングすごい甘えん坊なの。可愛いんだよミノトはね。えミノトでミノティングはね、実はね、まあおとなしいワンちゃんとは仲いい、よくできちゃうタイプっぽいです。前にさいたシェルティの保護犬いたじゃないですか、ロリーちゃん。あ、実はねあの子とこの子同じ家から来てるんですって。でね、ロリーとはすごく仲良しだったんだって。だから多分ね、犬いる家庭でもあんまりこう激しくない犬、仲良くしてくれるようなワンちゃんだったら多分一緒にね入れると思いますよ。すごく可愛いこの子、おとなしくてお利口さん。まあ夢とはまた全然違うよね。夢はね、まあもう本当にどれぐらい、もう1ヶ月ぐらい経つか、うち来てからもう全然慣れてくんない。毎日毎日ね、チュールあげてね、仲良くなろうよ仲良くなろうよって言ってるんだけど、全然仲良くしてくんない。ひどいよね。ミノトもちょっと言ってあげて、同じ猫なんだからさ、猫仲間と保護猫仲間としてさ言ってあげてよ。聞こえるこれ、この聞こえる、ちょっと待って、この声かわいいよね。まあ猫はね、僕も猫アレルギーだったんだよこう見えて。もうな、さすがに出なくなったね。やっぱミノトまあ、広島行った時に猫部屋の掃除をしたりとかしてて、だいぶ慣れて、でミノト迎えて、最初の頃はねそれでもミノトでも猫アレルギー出てたんですよね僕。なんだけどね、全然今は全然全く出ない、うん、もう猫アレルギーは克服したした感があるよねミノティング可愛いんだよ本当に。でもね、全今まで一回もお声かかったことないよミノト。もううち来て何、そろそろ5ヶ月か、そろそろ5ヶ月だけど、東京支部さんの方にね、ミノトちゃんと面会したいですって人まだ一人も現れない。見てよこんなさ、すごいお利口さんでしょ、静かでしょ、かわいい甘えん坊さんなんだよ。ぜひね皆さんも猫、ね、の子と暮らしたいなって思う方いたらね、もうこの子に関してはコメントでもいいです普通だったら概要欄のあそこに直接問い合わせしてくださいって言ってるけど、もう早くこの子決めてあげたい。もうこの子もまあまあほらあれなのよ、もう11歳だから2歳だから、まあ高齢期、シニア期にね差し掛かってる猫ちゃんなんで、まあなかなか、うん、お声がかかりにくい猫っていうのはわかる。だけど本当に静かだしお利口さんだしね、可愛いしね、こんな感じの子なのよ。だからどうですか皆さん、この子可愛くない？
でミノトとの日常って言ったってさ、基本ミノトはこうやって僕にベタベタ甘えてくるだけだから、まあ場所が違うだけで普段からこんな感じですだいたいね、部屋の前とかを通ると猫部屋のね、猫部屋ってか僕の寝室にいるんだけど、この子猫部屋通るとね、だから猫部屋ちゃん、寝室の前通るとね、にゃおにゃおっつってね、僕を呼ぶんですよ。で僕呼ばれて、まあ無視することも多々あるけど呼ばれたらね、見に行ってね、そうするとこうやってひとしきりこうやって甘えて、甘えさせて、じゃねって言ってまた仕事に戻るみたいな感じだから、すごい可愛い。まあにゃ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 うるさいけどねそれ以外はね本当にいい子、ただただお利口さんって感じかな。まあちょっとね、猫ちゃん、この猫ちゃんね、よいしょ、こうするとわかるかな、ちょっとおデブちゃんですちょっとおデブちゃんです、ミノトは。だからね、それがまた可愛くてね、どっかから高いところからストンって落ちるときに、ストンじゃないの、ドデンって落ちてくるそれがまた可愛くてね、ミノトはね、可愛いんだよね、ミノト。あんとこの子可愛いよ、大好きな猫ちゃんです。なのでね、ぜひミノトとの暮らしもね、検討してみてくださいよ。ということで今回はミノト会、保護猫会でした。ぜひね、この子のこと気になった方はコメントでもいいし、もう僕の DM、 インスタ DM でもいいし、もう何でもいいです。概要欄のみなしご救援隊さんにもちろん直接連絡っていうのが一番早いけど、もう何でもいいです。早くこの子をね、僕が決めてあげたいよ。もうこんないい子でお利口さんなんだからね。決まらない子はさ、もう別にうちにいればって思うけど、決まりそうな子はさ、早く決まってほしい、僕は。なのでぜひこの子のことね、気になる方はね、ご連絡ください。お待ちしてます。それじゃあ皆さん、さようなら。猫です。猫でした。猫会も見てね。ねねねねねね